皆さん、魏志倭人伝をご存知ですか？3世紀に書かれた中国の歴史書、三国志に記されている弥生時代の日本人、すなわち倭人についての記述がこう呼ばれています。その魏志倭人伝にも登場する伊都国を今回は旅します。伊都国は現在の福岡県前原市付近に存在したと言われます。では伊都国とはどのような国であったのでしょうか。そのルーツを探るべく前原市にある伊都国歴史博物館に足を運びました。今回伊都国のことを教えていただきます伊都国歴史博物館の奈良崎さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。それでは実際に博物館の展示物を見ながら伊都国を学んでいきたいと思います。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。じゃあこちらへどうぞ。はい、こちらが伊都国の王の墓から出土した出土品を展示している部屋になります。王様ですか？ということは伊都国には王様がいたんですか？はい、卑弥呼や邪馬台国で有名な魏志倭人伝の中には伊都国の記述もあるんですけれども、その中には伊都国には歴代の王様がいたということが記されています。その他にも中国の使者が伊都国に滞在したこと、それから伊都国の港の近くには今でいう検察機関のようなもの、一大卒と呼ばれるものが置かれて交易の拠点として非常に栄えた大きな国だったことが書かれています。伊都国は当時我が国でも有数の大きな国だったんですね。はい、それを証明する遺物がこちらにありますのでご紹介いたします。はい、お願いします。これは教科書で見たことがあります。銅鏡ですよね？はい、これは内光家紋鏡という日本最大の鏡なんです。日本最大ですか？はい、直径が 46.5 センチ、重さは8キロもあるんです。8キロも、はい、で伊都国から出土している銅鏡は大きさも数も日本で群を抜いて多いんです。はい、当時伊都国の王様が絶大な権力を持っていたことを物語っています。そうなんですか。これだけ力を持った国ですから、さぞかしたくましくて強い王様だったんでしょうね。はい、実はこれは当時の王様が着ていた服を想像して復元したものになります。王様は女性だったんですか？そうなんです。遺跡からは勾玉、管玉、ガラス玉といった非常にたくさんの綺麗なアクセサリー類がたくさん出土しているんですね。ですのでおそらく女性ではなかったかと思われます。で、先ほど見ていただいた銅鏡なんですけれども、これは太陽を象徴化したものというふうに想像されていて、おそらく王様はその銅鏡を用いて祭祀を行って民衆の心を治めたシャーマンのような人物ではなかったかというふうに考えられています。伊都国は女王が治めていたんですね。はい、じゃあ次にこの女王が眠っていたお墓にご案内いたします。あ、よろしくお願いします。あ、こちらがその遺跡になるんですね。はい、こちらが伊都国女王のお墓で、先ほどの銅鏡がたくさん出土した場所になります。あそこの盛り上がっているお顔は何でしょうか？あれが墳丘墓といわれる平原王墓になります。あの お墓の大きさは14メートル×10メーターの長方形の形をしていまして、上には盛り土でマウンド状になっています。で中には約3メーターの長さの木の棺が収められていて、3メートルもあるんですね。はい、そこに女王様が眠っていることになります。でその周りからは40枚の鏡、それからたくさんのアクセサリー類などが出土しています。綺麗に保存されてるんですね。はい、ぜひたくさんの人に足を運んでいただいて伊都国の魅力に触れていただきたいなと思ってます。そうですね。はい、伊都国を巡る旅いかがでしたでしょうか。大昔の人々がどのような生活を送っていたか、現代の私たちが知ることができるなんて素敵ですよね。ぜひあなたも伊都国の歴史を旅してみませんか。古代の神秘を実感できますよ。